ただきます。すっきり飲めそうな感じの麦茶かなと思います。鬼みくじ小吉でした。発売してからすぐに鬼茶購入してみました。皆さんはもう鬼茶飲まれましたか？皆さんもね、ぜひ鬼茶飲んでみてはいかがでしょうか。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。